イコ湾は台湾高雄市西端にある台湾海峡に通じる湾一帯の景勝地。芝山南西側山麓に位置し、南は海を隔てて、二つを望む自然形成された湾があり、最北端は芝山で小さな浅瀬の砂浜が海水浴場となっている。日没時の夕日と天然の岩礁が名所として知られている。新潮初期にこの地域は洋路湾。 陽子湾あるいは、社湾と呼ばれており、貧南語での名りが転じて、社古湾、さらに西ワン、西古湾、西古湾となったとされている。また、中国の北宋時代の詩人諸東派が、広州の西古の美しさを、中国時代美人の聖誌に例えて、西古古と読んだことに倣って、その美しさをなぞらえて、台湾の西古という意味も込められた説もある。 行政区分としては鈴見山区東原里の南端部、地理的にはそのうち国立中山大学を北端とし、小仙道山の西側の平地を指すが、一般的には小仙道山を含めることもある。最高案の航空写真1910年の、濁英国領時間官邸新潮時代の1865年に、洛港北端の小吹山城の海抜に30メートルの丘に、 英国様式で建造した領事館官邸。現在は国家二級戸籍として有数の観光地となっている。十八王公病、後期十三年、中国大陸からの漁船が最古湾で沈没した。十八人の船員は脱出して避難のため上陸したが、大鳥山型役人に海賊と誤認され残殺された。住民が上院の遺骨を引き取りこの地に埋葬した。 一説には南波船で見つかった18人の遺体を供養するために住民が埋葬したとも言われている。その後住民が最古湾地区の山麓に小さな祠を建てたが、1983年に国立中山大学の幼稚拡張のため山頂の濁英国領事館横に移設されることになった。最古湾の小高い丘にある中山大学は1924年に、 孫文が創立した中国本土側関東省の国立関東大学が前進。開校前はこの場所に西湖安動物園があった。第二次国境内戦後に元中山大学の卒業生らが長年陳情し、1980年7月に政府がこの地に国立中山大学準備所を設置。西湖安風景区がキャンパスに変貌を遂げた。 初代学長はりか中山大学、正木みゆ館、商工記念館は、最古湾北側の中山大学内にある記念館。旧称は、正木みゆ館で2階建ての和屋を設中建築。当初は、台湾総督府が開催した台湾支線40周年、記念博覧会で、観光館として1935年に落成。その後、海水浴場付帯の温浴場となった。 戦後は、小介石の別荘として使われた。2004年に、高尾市文化局が、指定戸籍に編入。1階部分は、西湾芸廊というギャラリーで、元は、文物展覧室と、厨房、住居と浴室が整備された空間だった。2階部分は50坪1軒の大ホールが2室あり、小介石に関する文献や資料を展示している。 国立中山大学へ通じる最古湾水道の入り口。最古湾水道は1927年に日本人技師の運野三次郎によって寄港された、琴吹山を貫通する全長260メートル、幅6メートル、高さ3.6メートルのトンネル。翌年10月に観光し琴吹山道と呼ばれていた。内部は前、中、後の3区画に分かれている。 第二次世界大戦中は多数の防空壕トンネルが増設された。1990年と1991年に全面改修され、現在は神戸製と国立中山大学を結ぶ重要な交通ルートであり、観光客も多い。防空壕用のトンネルは一般の立ち入りが制限されている。2004年に最高安水道とその防空施設が 政府の指定歴史建築に登録された。日本統治時代の最古湾の絵葉書中山大学北側からの第二海水浴場、最古湾には3カ所の B ーチに分類される。第一ビーチは最南端の高尾港、第一高校防波堤内部に、第2ビーチは防波堤外側に、残る一カ所は北側の中華民国海軍、芝山軍事管制区内にある。日本統治時代に、 ことぶき海水浴場の名称で1928年6月に開設され、翌年6月にレストランが1935年には自動用プールが増設された。防波堤内側に旧来からあったものは中山大学が運動場を設置するために埋め立てられた。現在の海水浴場は1975年に第一高校防波堤外側に増設されたもの。 大学の海交換や海洋科学学院の建物を挟んで小波ブロックに囲われた南北2カ所の小規模なビーチに分かれている。大学敷地内に砂浜に面したリゾートホテルがある。1750年に大鳥山型役人だった卓町省が発表した詩集鈴見山八 a で副題大社湾貴彫り省の注釈で社後湾局経由会石 嵐商院、菊び人いこい息、経由をおり、と記されるなど、社語湾と呼ばれていたものが、貧南語の名で転じて、西語湾、西古湾となったとされている。日本の長官図氏、吉田初三郎が描いた、十山西古湾の夕日1927年、当時台湾北部の一大日刊誌だった、台湾日日新報が、投票形式で台湾発掲選出を開催し、 ことぶき山がその一つに選定された。高尾八景最古湾近辺の風景は高尾八景にも選ばれている。国立中山大学中国文学科が1990年代から主催している文学賞。白和を主体とする新詩や三文、小説の創作を通じて学生を奨励するべく創設された。高尾都市運行式イメージキャラクター。 高都市少女の翔太氏の公式キャラクターソング、下一短。共で、最古ワンの夕日を描写した歌詞がある。ありがとうございます。